石破総理が防衛費を増やすための増税について開始時期を年内に決めると発言しました。与党は防衛増税、野党第一党は金融所得課税の強化を主張する地獄の選挙期間が始まっています。反共本願寺へようこそ。うぷ主はマクロ経済学から政治界隈に入った人種だから、またストレスでお腹壊しちゃうね。石破総理が言っている防衛増税とは、防衛費を増やすための財源として増税による税収増を用意しようと考える政策案です。首相は負担能力のある方々や法人などに負担してもらうということは当然考えなければならないと話しているので、おそらく具体的には累進課税の強化や金融所得課税の強化でしょう。日経新聞の社説でよく書かれているような財政健全化の内容ですね。就職氷河期を再来させかねない主張ね。ということで今日は元日銀審議委員の経済学者片岡先生のレポートを参考に、石破さんの発言の正当性を考えてみましょう。専門用語は平易な表現に置き換えるよ。日本経済はデフレ脱却に至っていません。アベノミクス以前よりは好景気だけれども、アベノミクスが目標としていた地点には到達していないのが現状です。増税や利上げはまともな政策に逆行します。ちなみに安倍さんはどんな経済の状況を目指していたの？消費者の物価の上昇率、消費者物価指数から世界情勢に左右されるエネルギー価格や天候の影響を受ける生鮮食品の価格を除外した指数が安定して最低 2% 以上ある状態を維持することです。いわゆるコアコア CPI を 2% 以上に保つってことね。しかし現在は 1.7% なので不足しています。ここでよく立憲民主党や共産党の方々が物価を追っても賃金が上がらないとちゃちゃを入れますが、本質を理解していないだけなので無視すればいいです。目標とする物価上昇率の本質って何なのさ？総需要と総供給の差を示す指標としての意味です。総需要とは実際に行われている経済活動のことで、総供給は潜在的に行うことのできる経済活動の容量です。このチャンネルの常連様はご存知かと思いますが、好景気を経済学的に具体化すると、総需要が総供給を安定して上回っている状態であり、超過需要が安定して存在する状況です。つまり好景気とは、経済活動の規模が潜在的に可能な経済活動の規模を上回っていることなのね。好景気だとみんながお金をたくさん使うので流れるお金の量が増えますし、売買するために商品物が不足するので物価が上がります。つまりアベノミクスは好景気かどうかを確認するための指標として物価を見るわけですね。物価を上げるのが目的ではなくて、物価が上がる状態を目指すのがアベノミクスだから、立憲や共産の言っていることは本質から外れた批判なんだ。以上からわかるように、コアコア CPI が 1.6% である現在の日本経済は明確に需要不足です。岸田政権の所得税と住民税に対する定額減税の効果が一応は見られますが、一回限りの減税なのでボーナスの増額には反映されたものの、賃金への持続的な影響は限定的です。残念ながら国民の消費活動の増加は伸び悩んでいます。コアコア CPI が 2% を超えて 3% に安定的に達するまでは減税が必要だよね。参考のためにアメリカの経済も見てみましょう。消費者物価指数は総合で 2.4% 上昇、コアコアは 3.3% 上昇しています。家計の支出や労働市場も堅調で底堅いとレポートに記されています。半導体バブルが弾けても強化需要が安定して存在しているから、内需が着実に成長しているのね。中国経済にちょっと触れると、総合の消費者物価指数が 0.6% プラスから 0.4% へ下降し、コアコアも 0.3% プラスから 0.1% プラスへ落ちています。景気の減退が凄まじいですね。不良債権の処理に手をつけるまではこの不景気がずっと続くでしょう。ドル基軸の世界が終わって人民元とルーブルの時代が到来すると予言していた学者様は息してる？これらの動きは不思議なことではなくて、当たり前の経済政策が当たり前に影響しているだけです。一方は悪に日本は与党の総裁と野党第一党の党首が需要不足の中で増税という需要減対策を主張しています。当たり前の理屈を当たり前に理解していないのね。日本の財政状況は喫緊に問題になる状況ではありませんし、世界から国債の返済を信頼されているので、保険料 CDS は安い状態が続いています。保険料が安いってことは、財政が破綻して保険会社が実際にお金を払う危険性が低いってことだもんね。しかも現在は需給の関係で見ればデフレ脱却ができていませんが、消費者物価指数の総合値は 3% 以上ありますから、勝手に税収が増えるんですよ。あと国債は利子率が名目成長率よりも低ければ基本的に破綻しません。有名なドーマー条件です。そして名目 GDP 成長率はインフレ率につられて動くので、0.5% を何年も下回ることはありえないでしょう。常識的に考えて増税しないと日本の財政が破綻するは嘘です。防衛費の財源がないとする日経や現政権の主張も間違っています。もちろん立憲の野田佳彦代表も同じくです。増税のできる政治家は世論に迎合しない強い政治家だみたいな古き屋敷プライドも捨ててほしいよね。片岡先生がおっしゃる通り、日本経済を成長させるために今必要な政策は減税です。特に消費減税が望ましいでしょう。家計の支出が増えて強化需要が堅調になれば、税収は結果的に以前よりも増えます。日本は国内の需要が8割以上を占める内需大国だもんね。
国内の景気を上向かせるのが一番の財政健全化だよ。逆に現実的な減税政策を打ち出している政党は国民民主党や日本維新の会です。経済政策が経済学に照らして正しいですね。多大感染、特に国民民主党は党の規模が小さい難点を抱えています。日本共産党よりも小さいもんね。令和新選組よりちょっと大きいくらいのサイズ感。あと NHK の定期的な世論調査が発表されたのですが、恐ろしいことに自民と立憲が伸びています。増税派の2党が伸びているんだね。もちろん増税の発言の前に調査してはいますが、党首が石破茂と野田佳彦なのに伸びるんだと驚きです。世間一般的には政治家の経済感ってあんまり気にされていないのかもね。ただ今回の世論調査に良い部分もありまして、30代から40代の現役世代から石破政権が嫌われています。ビジネスマンとして働いている年代の層からは石破さんが警戒されているんだね。逆にテレビを見ないであろう10代20代とテレビばっかり見ている人の多い高齢者からの支持が厚いようです。石破さんのことをそもそも知らないウプ主の同世代とテレビの石破推しを見ているお年寄りから人気なんだろうね。にしても石破政権が選挙で惨敗するとは考えにくくなりました。ウプ主はもうちょっと低いんじゃないかと思っていましたし、残念ながらそこそこ議席を保つと予想されます。増税が大々的に報道されて、増税ゲルが世間の流行語になるくらいじゃないと負けないでしょう。立憲民主党も勝てないにしたってそこそこ議席を保ちそうだね。変動しうる要素は維新と国民民主党の議席がどれくらい増えるのかという点でしょう。この1年2年で国民民主党のネット空間における特に若い世代からの支持が激増しています。手取りを増やすってスローガンがかなり広まっているよね。ツイッターの玉木雄一郎代表へのいいねや返信が自民党の倍以上あることは常態化しているほどです。この変化がどれほどリアルでの衆議院選挙に反映されるのか、ウプ主はちょっとワクワクしているようです。増税勢力が大敗する可能性は低くても、減税勢力が躍進する可能性は捨てきれないかもね。10月27日が楽しみだという頃で腰が痛いので、今日はこの辺で。チャンネル登録と高評価コメント待ってるよ。